皆さんこんにちは。あるミニマリストの物欲です。今回の動画では今年の7月に購入したインナー T シャツ、ユニクロのドライカラークルーネック T 半袖、洗濯10回後の寸法変化と私が身丈にこだわる理由についてお話ししてみたいと思います。まず寸法の変化についてですが、以上のような結果でした。私はこれを6枚持っていますが、1枚ごとのブレは目立たず、違いは誤差の範囲でした。結果としては横幅はあまり縮まず、縦方向にはまあまあ縮んでしまったという印象です。ここからは新品の状態と比較してみましょう。こうして比べてみると身丈の4センチの差というのがかなり大きな違いであるということがわかると思います。新品の状態の丈感が好きだったので、10回洗濯後はやや物足りなく感じてしまいます。身丈4センチというと2サイズとはいかないまでも、1サイズは優に超えるほどの違いです。この T シャツ単体で着用している時には特に問題は感じないのですが、私としてはこれからの秋冬シーズンにおいてニットのインナーとしてこの T シャツを着用することを考えると、この4センチの身丈の差が結構痛いのです。それについては動画の後半に回すとして、この身丈がやや大きめに縮むという問題を除けば相対的にかなり満足度の高いインナー T シャツなので、今後も継続して購入していきたいと思いました。ただし次回購入の際には身丈の縮みを考慮して1サイズ上の 2XL サイズを購入したいと思います。続いて私がインナー T シャツの身丈にこだわる理由をニットと重ね着をした状態をお見せしながら解説したいと思います。ここからはドライカラークルーネック T の上に同じくユニクロのエクストラファインメリのクルーネックセーターネイビー XL サイズを着用しています。このセーターは去年の秋冬シーズンに購入したものですが、私の秋冬シーズンのトップスの制服とも言えるアイテムです。サイズ感や着心地、風合いなど申し分のないアイテムですが、ブラックやダークネイビーなどの暗い色のボトムスと合わせるときには注意が必要なアイテムだとも思います。今この状態では下が薄めのブルーではありますが、この状態でさえもやや暗めのワントーンで少し地味すぎるというふうに私は感じてしまいます。下に履いているものがブラックやダークネイビーであればなおさらです。この問題を解決するのがインナーの白 T シャツです。トップスとボトムスとの間に白 T シャツの裾が少し見え隠れするだけでだいぶ印象が変わってくるのではないでしょうか。私の感想としてはたったこれだけで地味でのっぺりした印象が解消されて、見た目としての印象がある程度は改善されているのではないかと思います。私は秋冬にはこのような着こなしをしたいという思いが強いので、ついインナー T シャツの身丈にはシビアになってしまいます。ちなみに今着用しているエクストラファインメリのクルーネックセーターは身丈が72センチです。インナーに着ている10回洗濯後のドライカラークルーネック T も身丈が72センチなので、インナーの T シャツの裾を少し見せるためにはセーターを少しだけたくし上げないといけません。細かいことではありますが、これは小さなストレスになってしまいますので、やはり私の場合インナー T シャツの身丈をもう 3,4 センチ欲しいところです。タイミングを見て 2XL サイズを購入したいと考えていますが、今の時点で 2XL の在庫はないようなのでしばらく待ちたいと思います。この身丈についての話はかなり細かい話ではありますが、私としてはかなり気になるポイントだったので少ししつこめに話をさせていただきました。皆さんの参考になれば大変嬉しいです。今回の動画は以上です。それではまた。